どうもこんにちは、スマイルアップスイッチ白石優と、あれだまさきです。さあ今日はですね、まあ、今までいろいろ筋トレ動画やってきたんですけど、一つ事実がありまして、はい、原田くんの体が硬い。いやついそこ触れますか。そう、これはね、筋トレやっていく上で非常に良くないです。代謝も上がりにくいので、まず、はい、ストレッチで体をほぐすところから始めましょうということで、はい、今日は寝る前にお布団の上でできるストレッチを紹介します、はい、私もこれ実際に毎日寝る前に行っていますが、もうぐっすり眠れるし翌朝すっきりしますので、ぜひ皆さんも実践してください。今日は原田くんに実践してもらいます。頑張ります。皆さんもお布団の上でぜひ一緒に実践してみてください。約束事は一つ、呼吸を止めないということです。腹式呼吸でゆっくり呼吸を行いながら実践してください。では始め、横になります。はい、横になったら足を腰幅よりも少し広めに立てて広げてください。はい、そしたら内側に片方ずつパタンパタンと倒していきましょう。全然倒れませんね、原田くん。はい、呼吸止めないでくださいね。はい、はい、パタンパタンと、これ骨盤の矯正につながります。骨盤近くの血流を流すことで代謝を促します。はい、もうちょっと続けましょう。はい、OK です。次は足を立てたまま閉じて、左右にパタンパタンと今度は倒していきます。はい、スタート。倒すときに息を吐いて、上げるときに吸う。そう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 。いいですね。もう背中の辺まで伸びてくるのがわかるでしょ。ああ、伸びてます。うん。来てます。寝る前なんでね、リラックスして行ってください。ああ、ちょっと体が伸びてくる。はい、 OK です。さあ続いては足を広げて閉じて、あ、ごめんね、閉じたまま、そうです、広げて閉じてを繰り返します。スタート。ああ全然広、ああ全然広、硬いね。はい、息止めない。皆さんもリラックスしてね、広げられるところまでで OK です。だんだん広げられるようになります。えい、サイドいらないの。松井選手ですね。松、古い、古い、松井秀喜。はい、はい、 OK です。さあ次、片方の足引っ掛けてください。はい、そしたらその引っ掛けた足を重りにして、そう、倒します。顔は足とは反対の方向いて、はい、あれ、ずっとずっと、それはずっと、はい、そうするとね、背中の方まで伸びてくるのが分かるのと、左足のこのももの部分がね、伸びてきてると思います。息吐いてくださいね。そうそうそう、そう、深い呼吸で、倒せるところまで。体柔らかい人はここがね、こうピタッとつくんですけど、倒せるところまでで OK です。はい、 OK です。今度は逆です。はい、顔は足と反対側、この辺までね、こう伸びてきます。でお腹にいっぱい呼吸入れてあげてください。お腹周りリラックス、体緊張しちゃったら意味ないですね。リラックスして腹式呼吸心がけてください。痛くはない、
気持ちいいですね。気持ちいい、うん、はい、OK です。そしたらそれ引っ掛けたまま、まあまあ、ちょっとこの関節を開いて、はい、こう振るね、はい、で足、右足を膝を抱えましょう。はい、はい、で吐く呼吸で右足を胸に近づけます。はい、吸って吐いて、お尻が伸びてるのが分かりますか？おお、お尻伸びてる、うん、リラックスしてね、うん、あ、はい、はい、できるところまでいいです。はい、じゃあ反対です。はい、いきます。はい、そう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 、呼吸を大切に、この右側の股関節もね、広げて、ずっと座ったりとか立ったりとか同じ動作が続いている仕事の方はやっぱり股関節とかお尻がどんどん硬くなっていくので、こうして和らげてあげることが大切です。はい、 OK です。はい、はい、さあ次、最後です。足を上に上げて震えてるはい、ブラブラブラーと揺らしてください。あー、気持ちいい、うん、あー、こうすることで足の先の方に溜まった血液を、血流をね、どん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 心臓の方に戻していくことができます。そうすることで足のむくみのとかが、取れていきますので、これはね、寝る前毎日やった方がいいと思います。気持ちいいですね、これ。もうちょっと揺れない？ふくらはぎを揺らす感覚で、うん、そうするとこう血がだーっと戻っていく感覚が分かりません？ああ、なんかこう血がガーッとこっちにね、流れていく感覚がね、分かるようになります。はい、 OK です。はい、今日はこの6種目です。皆さんぜひどうやってみて、気持ちよかったです。はい、スマイルアップスイッチ、今日はここまでです。原田くんの体が少しでも柔らかくなりますように。おやすみなさい。おやすみなさい。